はい、今回は山上修司先生のお話をちょっとしようかと思いますけども、あまり山上修司って言ってもね、検索しても出てこないし、あまり知られてないと思うんで、滝沢賢治でいきましょうか。やっぱりそう、スクールウォーズの先生、熱血先生、滝沢先生ですね。で、これのね、あの別作品でスクールウォーズヒーローっていうのがあるんですよ。で、こちらの方は、まあ、2時間くらいのドラマで翔英さんが主人公されていたのかな。で、八坂の慎吾を中心に物語が進んでいくんですけども、その中でね、先生が言うんですよ。突っ張ってどうしようもない八坂の慎吾の後ろ姿を見送りながら、お、英傑しよるなみたいな感じで言うんですよね。これが一体何を意味するかってことなんですよ。八坂の慎吾ってのは学校でもみんなとね、うまくいかないし、勉強もダメ、喧嘩してばっかりで嫌われ者、弾かれ者、どこに行っても馴染まなかったんですよね。で、そういった八坂の慎吾をなんでね、滝沢先生は英傑しよるなって感じでね、見送ったのかというと、そのどうしようもない悪いやつの中にもこれは使えるぞっていうところを見出したんですよね。で、あの腰の強さとかね、上背とか、これはラグビーで行くしかないぞと。喧嘩で鍛えた、まあ、その肉体をラグビーだったらみんなが喜ぶことのために生かせるんじゃないかなっていうふうに見抜いたんですよね。で、とかく人ってのはね、役に立つ部分がはっきりと分かる人ってあんまり少ないんですよ。長所短所って言ってはっきりとパパッと答えれる人ってのはなかなかいないのと同じです。相当自分が意識をして長所を伸ばしてきたとかね、短所をなんとか格闘の上克服しようとしたっていう人はパッと答えれるんですけども、そうではなくて、なんとなく苦手だな、なんとなくうまくいったかなっていうのを繰り返しで言っちゃうと、はっきりとこれが長所で短所ですっていうふうに意識することはできないんですよ。だからこそ人に見抜いてもらうことが大事なんですよね。誰とも何をやってもうまくいかなくなった、何をやっても失敗ばかりだった、短期的な、もうロークとかでね、いろんなことから逃げてきた、そんな一人の人でも、いや、お前はこういうふうにやったらなんとかなるんじゃないかみたいに見抜けるような人が、まあ、先生という職員にいると生徒は救いですよね。でもね、人を見抜ける人とか、そもそも人に興味がある人ってそんなにいないんですよね。自分の利益のために他者に興味を持つ人はいるんですよ。でもそうではなくって、こいつが活躍したらなんか世の中もっと楽しくなんじゃねみたいな公の精神で人を見抜ける人ってあんまりいないんですよ。だから公の精神で人を見分けれるような滝沢先生っていうのは、どうにもなんなかった人間をどうにかするようなね、名手だったんではないかなと思います。それこそ暴力沙汰、警察沙汰で、あんなやつと関わりたくねえよっていうふうに世間一般、生徒、そして先輩後輩も手を焼いてるところに、いや、あいつは俺が面倒見てやったらなんとかなるぜみたいなね、まあそういうふうな力量を持った、リーダーシップを持ったね、先生がいると、八坂の慎吾も、自分の暮らす世界っていうのかな、戦う世界を見つけれるんじゃないかな。それこそね、もう喧嘩なんてね、バカバカしてやってられないよみたいな、自分が打ち込めるもの、そういったものが一つ見つかることによって人生は大きく変わるってこと、それをね、示しているのがスクールウォーズヒーローというものではないかなと思います。あの動画概要欄にその CM をつけておきますんでね、ご覧いただきたいと思いますけども、多分この予告編を見るだけで何とかしてみたいというふうになると思います。スクールウォーズファンの方もぜひね、こちらの方を見ていただいて、時代遅れの昭和物語を楽しんでいただければと思います。いや、でもね、何が失われたかっていうと、こういうふうなね、あの熱血によって誰かの気持ちを動かしていくって人はいなくなったんじゃないかなと。どこか他人事でよそよそしくって、自分の利益のためにだったら他人に興味を持つと、そういう人はまだまだいると思いますけども、そうではなくてね、自分の力を誰のために使ったらいいのかなと。このむちゃくちゃな人間に対して自分だったら筋を通していけるよっていう人がね、どれだけいるかってことなんですよね。やっぱそうも言いましてもね、じゃあ自分自身はどうなのかってことを置き換えてみると、誰かのことをなんとかできるなんてそこまでね、思い上がってるつもりはありませんけども、でもダメかもしれないけども、やってみようかなっていう気持ちにはなるわけですよ。で、その好奇心がきっと自分のことだけではなくて、多くの人を、まあ、喜びとか幸せに導く、まあ、共闘法になるんではないかなと思いますけどね、はい、今回はですね、八坂の慎吾というね、荒くれ者に対して、その後ろ姿を見て、おい、決勝るなーみたいな感じでね、あいつをうちのチームに使おう、聞いてはラグビー部、ね、ラグビーの話ですが、ラグビー部全体を盛り上げていこう、はい、そしてもっと言ったら、八坂の慎吾のその家庭もね、実は間接的に立て直したんですよね。このスクローズヒローズで八坂の慎吾のお父さんっていうのは狭間寛平さんが出てるんですよ。飲んだくれて言って仕事なんて全くしなくって、息子の慎吾にもね、ものすごくバカにされてるんですよね。
でその親父がある時ね、出かけて行っちゃ帰ってくる、出かけて行っちゃ帰ってくるみたいなことして、もうすでに慎吾、息子から全然興味持たれてなかったんで、またどっか女のとこで遊んでんだろうと思って、でしまいにはね、その親父に対してお前のせいだろうかとか言ってぶん殴るわけですよ。ぶん殴ってもうね、狭間カンペ吹っ飛んでいくわけですよ。でもやり返してもなく、何かね、よろよろと立ち上がって悪態をつくでもなく言うんですよね。まあ狭間寛平さんのねセリフでいいのはね2つぐらいなんですけども、おい慎吾と、お前みてえな人間が誰かにね、お前が欲しいなんて言われること、これなかなかないぞと、ちょっと話だけでも聞いた方がいいんじゃないかっていうことで、まあ、ラグビー部に誘う滝沢先生との縁をつないだってことが一つありますよね。そしてもう一つはね、ぶん投げられた後なんですよ。自分の息子にぶん殴られて大怪我するぐらい吹っ飛ぶ、そんな悲しいことはね、親父としてはね、なかなかないですよね。でもそこで狭間寛平さんはね、自分の懐から取り出したピカピカのスパイクを安坂の慎吾に渡して、これを試合で使えっていうわけですよ。そうすると慎吾は気づくんですよ。あれ、女のところに行って飲んだくれてるって勝手に思ってたけども、あ、この親父違うなと、酒をやめて金を貯めて働きに行って、あ、自分のためにこのスパイクを買ってくれたのか、あ、協力してくれてんだなと、うん、なんか自分の思い込みってこんなに人の行為をめちゃくちゃにしてきたんだなってことに気がついて、まあ、スパイクを受け取ってね、それからの八坂の慎吾の人生もまた大きく変わっていくってことなんですよね。だからやっぱね、押しつけがましく指示命令するよりも、こっそりと支えてくれるっていうところが大事なのかなと思うんですよね。でそれにだんだん人は気がついていくんですよ。なんでいつもやばい目にあった時には手が差し伸べられるのかなと。それはいつも見ていただいたってことなんですよね、きっと。まあいいドラマなんでね、見ていただきたいと思います。それではいってらっしゃい。